PVP オン、動物のスポーン、モンスターの、あっちが確か村だったから、はい、わかりますか、この感じ。どうも、皆さん、マグクラシーズン2がついに、ジャパ8に対応、違う。で、お気づきかとは思いますが、リソースパック提供しておりません。今回はあくまでバニラで、どんな人でも、私と同じようなプレイができるであろう環境を構築しております。そして、シーズン2始めるにあたり、使うのは、もうね、お伝えしておりました通り、このリルムズでございます。いきます。一番上、マグニのサーバーございます。リルムズの設定。はい、ここにですね、ミニゲームであったり、この赤石のやつなかなか面白かったですけど、このワールド位置をですね、リセットし、1から始めたいと思います。リセットします。もういろいろあるんですけど、もちろん新規ワールドです。シード値入れません。ワールドタイプはデフォルト。構造物の生成オン。ワールドリセット。これから長い間共にするワールドを今、生成しております。どこにスポーンするんだろう。陸の孤島とかが私的にはね、なんかいいかなと思ったんですけど、いきますよ。ワールドの設定見に行きましょう。ここの名前を、すごくいいネーミングがあったんです。はい。マグロニワールド。へへへ。兄弟からのアイデアでございます。そして、ゲームモードはサバイバル。難易度は標準。PVP オン、動物のスポーンオン、モンスターのスポーンオン、NPC、これ村人ね、オン。コマンドブロックはオフ。OK。これで完了。では、参ります。ダブルクリックをして参加。いきます！さあ、どのようなワールドにスポーン。おぉ、やってまいりましたー、マグニワールドシーズン2のスタートでございます。よろしくお願いいたしまーす。なんだここは。バイオームを見てみましょう。フォレスト、森林バイオーム、ここが初期リスポーン地点。ちょっとまあ何を言っててもしょうがないので移動してみましょう。よいしょ。あっちにちょっと平原っぽいものがあるな。よいしょ。あ、海もある。平原、海、豊富な木材。ここは過ごしやすいかもしれん。ティッティリーマジかー、早速村がある。うっそーとりあえず木材買うよ。これが大事だからね。マインクラフトをするということはこういうことですから、木材を素手で借り、でその木材から作業台やツールを作っていく、まあ、この順序も大事になってくるんですよね。ん？あ、一回も作ったことないと乗らないのか。ツルハシを作る。なるほど、一回も作らないとここには乗らないんだよね。もろもろの準備をしましょう。斧でしっかり切って、このあの辺だよね、初期リス。もうちょっと忘れちゃった。本当に村の近くなんだよな。ちょっと村の方行こう。ラッキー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 。うん、わー、食料がある。ありがてー、村です。くれくれー、食料問題が鼻から解決しました。ありがとうございます。ちょっと食料たくさんもらおうわ。お、実績も解除されてってる。実績の解除も頑張ってやっていかないとですね。農業なんてしばらくしてないよ。あっちの世界ではね、ほぼてか完全に自動化されていた部分がありますからね。これでパンが何個作れるよ。さあ、畑はここだけじゃないはずだ。なんだここ、すごい作りになってる。結構広い村だね。結構広い村だな。ちょっと食料問題をちょっとまずは解決しとくね。楽しい。何にも手持ちにないよ。まあ、食料さえあればね、しばらくはなんとかなるよ。ありがとう村人の皆さん。あとね、鍛冶屋があればね、もうマジ最強なんだけど、どうやら鍛冶屋はないようですね。初めにさ、こういう村ブラブラしてて、こう夜になるとやばいからね、マジで。ごめんね村人、もらうね。あなた方がこう丹精を込めて育ててくれたこの農作物で、私はこのワールドを生き抜くことができそうだ。素晴らしい。シーズン2頑張っていこう。これね、皆さんね、花から村のワールはワールドにスポーンすることなんて相当レアですからね。パンパ、やったー、湿地帯。なんか師匠のとこと似てねえか。しかも色付きの羊までいる。あ、今回完全バニラでとは言いましたが、オプティファインだけは入っております。オプティファイン別に入れなくてもいいんだけど、生放送とかでもお話ししたと思いますが、マグ1ワールドになるのかな。でも今後マルチのプレイは続けていくことになっておりますから、はい、そのあたりよろしくお願いします。ワクワクしてきたぜ。あ、卵。ポイン。お、生まれた。おお、おお、ひまわりバイオームもあるし、ねえ、すごくないか？このワールド、
俺やってけそうな気がする。さあ日が沈もうとしているね。僕がここにいると危ないんです。今回の夜はベッドがありませんので平和に過ごすことはできません。なので今初めての採掘、土をある程度持って地形を崩さないようになるべく自然な形でこの村から離れます。これもねやっぱサバイバル長年の経験からするテクニックでございます。そうすることで村人の安全を確保する。めちゃくちゃ離れるとモブは湧くけど動きはしないみたいなのでちょっと離れるわ。太陽があっちだからこっち側に村があるということでね、太陽でねこの方角をしっかり覚えるのも、一つのテクニックかなと思います。うわやばいやばい、スケルトンいる、勝てるわけない、うわゾンビもいるってことで私一晩過ごしたいと思います。じゃあな、これが最強の防御壁だ。じゃあここで夜が明けるのを待ちたいと思います。しばらく待ってみたものの全然夜、ちょっとなんか不安に何の音もねえからすげえ不安になってきちゃった。せめて主音量だけでも上げて様子見ようかな。わあ見て、スケルトンがいる。うわーゾンビがいる。でもここからじゃ太陽は拝めないっぽいね、拝めないっぽいね。目の前にゾンビが来さえしなければなんとか無事で過ごせそうな気もしますけどね。よいしょ、待つか。ん？お？明るくなってる。夜明けだ、夜明けぜよ。さあ平和な時間がやってきたぞ。これちょっと置いとこう記念に。であっちが確か村だったから村の方まで行きますかね。たくさんブロック集めて上からなんか周りに面白そうなバイオームとかなんか生成物がないかとかも見てもいいかもね。いやーいいね、全然取れねえ。ダイヤの効率強化ついたやつ。マイクラを初めてこうやった時のことちょっと思い出しますね。めっちゃ怖かったもんね。ああいう夜の過ごし方も知らないし、ましてや夜がどれぐらい長く続くのかとかも全然分かってなかったわけですからね当時は。このシーズン2を始めて初夜を迎えたわけではございますが、なんら危なげのないスタート大変申し訳なく思うんですが、リルムズと多分こう私がレンタルして作ってるサーバーとではいろいろとった都合が違うと思うんですよね。その辺もですねやりながら覚えていけばいいかなと思ってます。たまにこうリルムズだったらたまにこうねで配布されてるワールド、まあだからリルムズでできるワールドっていうのはモヤンが公式に認めたワールドなわけですので、まあそういう意味でね結構楽しめんじゃないかとも思いませんか皆さん。よしたくさんブロック取ったからこれであの上登りに行くわ。で途中ちょっとまた木材でも狩るか。お大事な資源、大事な資源、こう上だけ取るね、上だけ取ってでこっちにも植えとくね、たくさん増えていただくために大事にするよ。本当にこう一つ一つ大事にしていきたいと思ってるんですよ。このシーズン2本当一つ一つ大事にして進んでいこうと思ってます。おゾンビの声がするね、地下に洞窟がある証拠だ。こんだけ太陽がさんさんと輝いているのにゾンビの声がするということは大体そういうことです。この下にあるね、今は行かねえよ。美味しいじゃがいも食べていいですか。うまいじゃがいも、うまい、全然回復しねえ。割とちょっと高いところに登って上空からね見下ろしましょう、この新しいマグニワールド。さあ登ってきたよ。おお、あはははいいね、これスクリーンショットにしていいですか。素晴らしいよ。おお、マグマによって山火事が発生しかけている。ちょっと待って、あのマグマ俺はちょっと許せん。ちょっと待って待って、山火事はちょっと抑えねばならぬ。よいしょ、ダメ、マグマも大事な資源なんだけど、やはりねこういう危険は少しでもね回避しとくのがいいです。これもサバイバルを生き抜く鉄則です。皆さん欲に負けるとダメですね。なんかもっといいアイテムが欲しいなとか言ってちょっと無茶しちゃうと痛い目に遭う。パン食べていいですか、初めてのパン。あー炭水化設置帯があるってことはウィッチの家もあるんじゃねえか、どっかに。うわ鉄だ、鉄がある。よしちょっと待ってくれ。お、石器時代、ついに私も石通路を手にすることになりました。シーズン1のマグクラをご覧いただいた兄弟は、ちなみにご説明しておきましょう。兄弟は視聴者様、皆様のことでございます。炭もね、松明作るのに必要なんですよ。シーズン1の時は村見つけるだけでも相当苦労したのにね、今回はラッキー、本当にラッキー。食物がね、本当に食べ物をね、あんなに早くね、見つけられるっていうのはね、本当幸せだよ。じゃあここでね、
石ツール作っていこうではありませんか。あれ、石は作れるのね。一回作ったとしても石は作れるんだね。よし、みんな石のつるはしができたぞ。あ、もうすぐ夜になりかけてんな。鉄を採掘するのだが、お、ここはちょっとした洞窟なんだな。石のシャベルで掘ってこ、鉄を取る。そして先ほど松明を作ると言って取った炭、そしてその炭を使ってこの鉄を焼き、鉄ツールを作ることができる。そしてその鉄ツールでこの石のつるはしでは取れない鉱石とかが取れるんですね。もうでも夜が近づいてきてそうなんで、この辺りでちょっと行こうか。また来ればいい。ここにこのマイクラサバイバルで最も警戒すべきは夜だ。夜をいかに過ごすかがこのゲームの肝と言っても過言ではない。あちらに夕日があるということは向こうが村だな。はい、そしてもう一個ね、みんなにね素晴らしい情報を教えておこう。葉っぱブロックありますね。の上に敵モンスターは湧きません。わかりますか。つまりなるべく高めの、例えばあそことか木の葉っぱの上に登りさえすれば夜は過ごせる、そういうことなんですよ皆さん。マグクラシーズン2マグニワールド1回目、この辺りで終了しようと思います。資材に関してはもう豊富にあると言っても過言ではない。もう洞窟もすでに発見しております。で、鉄も取ってある。もう次からどんどん方を進められるのではないかと思います。マグクラシーズン2をぜひ、ご覧いただければと思います。サバイバルのね鉄則を皆様にお伝えしつつ、赤石の気候とか、綺麗な建築とかをですね少しずつ作っていければと、一歩一歩大事に進めていこうと思っております。よろしくお願いします。本日誕生日の兄弟の皆様、お誕生日おめでとうございます。あなたの誕生日は私マグクラシーズン2が始まった初日と一緒だと、そういう風に覚えておくといいかもしれません。別に特別じゃねえか。君の、そして君たちの誕生日のために私のチャレンジをプレゼントしよう。爆発したの。リルムって匠爆発するの早いの。お、来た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 。はい、わかりますかこの感じ。ハメ技って言うんです。ハメ技って言うんだよ。よし、始めたろー。くっそー。ハメ技が効かなかった。ちょっと待って。しかもなんかこのボロボロの感じ超やだ。埋めよう。はい、これでいいか。誕生日おめでとう。はい、ご祈願とかね神社がないので、また今後神社が作ればやるか、もしくはまあまあその辺もいろいろみんなのね、みんなとコメントとかなんかいろいろと、相談しながら進めていきたいと思います。それでは、やはり動画の最後ですね、兄弟通信ということで、コメント、そしてアンケート、そしていただいた画像をご紹介していきたいと思います。これに関してはまあ続けていこうと思いますんで、よろしくお願いいたします。兄弟通信、この3人組名前つける聞いてみました。これシーズン1の、村人3人です。何の村人かというと、岩盤の、マグマで上げた3人組だね。あの3人組すごい仲良さそうだったでしょ。だから名前つけようぜって話になって、このコメント、例の3人はガチョウクラブでどうしよう、これ笑いましたね。誰か登る人います、はいはいはい、どうぞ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 みたいなね。ダチョウじゃなくてガチョウと書いてある、あ、書いてあるあたりがまた愛ありますね。となるとあの3人組の名前だって相当つくね。これね、月曜手直しやってたじゃないですか私。だから月曜日に、こういうのをまあ質問とかリクエストとか、なんか細かいやつね、できそうなやつをね、やっていければと思うので、コメントにどしどしお寄せください。初めて、このマグクラを見た人にもですね、ぜひ気軽にですねコメントしていただければと思います。うちのコメント欄にはたくさん昔から見てくださってる、兄弟の人のコメントたくさんありますけれど、みんな心優しい方です。なのでね、ぜひ気兼ねなくコメントしていただいてですね、兄弟同士の交流、そしてリクエスト、質問、いくらでもコメントの方で受け付けておりますので、よろしくお願いいたします。これもらったんだよ。お子様が書いてくれたんだって。すごいちっちゃいお子様がね、娘さんと息子さんとおっしゃったかな。あんな字をねうちの娘が書いたと思うともう涙ちょちょ切れますよ本当に。でもう一枚こちら、はあ、嬉しい、ありがとうございます。はい、それではですね、第1回目この辺りで終了です。じゃあねー。